発しました。案内を終了します。ここまでの所要時間は1時間10分です。運転お疲れ様でした。祝よー。ゆえ。上がっていってくださいって言われたからな。どこまで上がっていくんやろな。キャンプサイト。お、ちゃんと舗装されてるね。ああ、そう、こんな綺麗な。ああ、さすが高規格キャンプ場。5200円の価値はあるかも。2日で1万400円やもんな。笠木やったら600円やもんな。2日で900円しか取られへん。1万400円。ペットサイト見っけた。え、入られへん。ああ、こっから舗装されてないのね。ああ、そう、サイト38って言ってたから。あ、ドッグランの横やん。マジっすか。あ、ここ38。あ、ドッグランのすぐ横じゃん。ラッキー、お前ら自由や。やったー。はい、到着。誰もいない。ロッジとかは結構満杯らしいけど、なぜ、あと春休みやから。すごいね、びっくり。ああ、サイト横がすぐドッグランやで。こんなことある？素晴らしい。喋りたい放題やし。さすが高規格キャンプ場やで。はあ、これは楽しいわ。さあ、そしたら設営の方をしていきたいと思います。ノースイーグルの何だっけ、ワンポールテント500の、でかいで、テント。さあ、頑張るぞ。綺麗なこと。素晴らしいキャンプ場や。まず人がいないっていうのが素晴らしい。で、犬が隣でドッグランっていうのが素晴らしい。素晴らしいしか言いようがない。はいはい、よし、それらしくなってきたぞ。よし、人前してみようか。見てもな、全部同じ形やね。
改造でも。熱すれば。よいしょ。こんな感じ。いいね、これ。どうした？できた。ん？何？できた。うわー、なんかゴミいっぱいつけてる。ミスは？あ、ミス来た。ミシュー。いや。はい。遊んでてよ。いいよ。いくらでも遊んでていいよ、そこは。ね、今日はフリーだよ。それでは部屋を作っていきます。どうしてもこれ下がツルツルするからワンズ用の滑り止めが必要じゃないとチュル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 滑って前いいかい。よいしょよいしょ。はい、シート。なりました。今回はコンフォートシステムパッドモンベルの150でいきたいと思います。モンベルのでピローカバーもあるからよし。はい、これで OK。 はい、次、同じくダウンハガーの今日は3、ダウンハガーウルトラスーパースパイラル800の3、これで寝たいと思います。もうめっちゃ快適そう。完璧じゃん。よし、これ完璧で、これ絶対快眠や。今日さあ、でも夜は1度とか言ってたからな。さすが山ん中。今回は新しいギアを持ってきました。しテントより重たいで、これスサビーのハンモック。めちゃめちゃ重たいぞこれ。鉄の塊。今回寝心地最高やけどな、これめっちゃ気持ちいいで。一回家で作ってみたけど。よいしょ。金属どうやもんなこれ。派手やろ。うわ最高。あ、これ最高やな。めっちゃいいぞ。めちゃめちゃいいぞ。いい感じだこれ。ほいほい。それではドッグランの方に入っていきます。もうすでに遊んでおるけど、入り口いろいろ注意書き。はい、それでは行きます。よいしょ。入った入ったたよいしょ。おい、どうや。遊んでる。ここ追いついてへんぞお前。よし、はい、ちょうだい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 って言ったでしょ。よいしょ。いいね、貸し切りドッグラン最強や。あ、結構時間かかったな。内装に時間かかるんだよね。それでは内装いきます。いやー、物多かったね今回も。ワンポールテントやから橋が使えないのね。
すごい。なんかデッドスペースがいっぱい増えちゃった。なるべく寄せたんやけどな。まあまあ、今日はバーナーはもう持ってこず、焚き火で料理するから、ツーバーナーだけ。よいしょ。フードコンテナも用意。ベッド的にはこんな感じかな。コンフォートシステムパッド。気持ちよさそう。いや、そうそう。まあ、毛布とか一応持ってきてるけど。氷点下クーラーバッグでも今日めっちゃ暑いからな。どこまで氷が持つか。スサビーのハンモックがでかすぎた。椅子はアリロンダックのキャンパーズチェアを持ってきてます。けども、ヘリノックス持ってきてないから、基本、外はもうロースタイル。座って、料理します。はい、それではご飯の用意していきたいと思います。すごいな、給水中。さあ、ほら、あー、いいね。もう今6時、気持ちがいいね。こんなところに一人って最高やね。ワンズはというと、もうお部屋の中に入って休憩中。正面から撮ってみるのもいい感じ。電気つけようか。スワオキのちっちゃいポータブル電源があるから、よいしょ、完璧。すごいな、明るいっしょ。ちょっと明るすぎるな。1個でいいかも。いやー、いいね。さあ、これで料理していきます。はい、かき焼いてます。おいしそう。ご飯ももうすぐ。ほら、今日はお肉が、肩ロース、分厚いぞ。ステーキ、これをシュ、みんな大好きクロセスパイス、クロセスパイスで食べたいと思います。それでは吹き上がってきたので、蓋オープン。わー、美味しそう。あー、大きい。いいね。よいしょ。そしたらレモンをかけて食べたいと思います。いやー、よいしょ、よいしょ。なんか拭いたで。よいしょ。わー、わおー、わおー、わおー。よし。うまっ。よし。うわ、ステーキ。えい。いやー、いい音。で、ここで、クロセスパイスをかける。かける、かける、かける、かける。これが美味しいんだよね。えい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 と染み込ませる。で、一旦裏返しにして、よし、かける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 、クロセクロセクロセ、よし、あとはゆっくり放置。さあ、出来上がったのまた食べよう。美味しそう。断面がすごいもん。真っ暗。真っ暗のすけ。誰も俺。
よいしょ。はい、それではできたので、ご飯も炊けたので蓋オープン。さあどんな感じに炊き上がってるかな。えっ、お、きれいきれい。おお、今回もええうまいこと炊けたね。米が立っとる。よし、これでいただきたいと思います。いやー、おいしそう。よいしょ。わあ、わあ、おいしそう、おいしそうすぎる。いただきます。柔らか、口の中で溶けてなくなりそう。うん、あ、ご飯もええ感じ。やっぱうまい。うん、うん、椎茸さんとエリンギさん、よいしょ。はい、完食、ごちそうさまでした。美味しかった。ちょっとお茶タイム、ティータイムにしよう。はい、ご飯も食べ終わったので、ゆるキャンレシピスモアを作りたいと思います。マシュマロとチョコクッキー、それとダージリンティーとレモンで。お湯がもうそろそろ沸きそうなので、できたらマシュマロを焼きしていきたいと思います。わあ、美味しそう。よいしょ、ナルゲンボトル、砂糖入れてきた。美味しそう。なんかおる。鹿かな。真っ暗で見えへんけど、なんかおる。ガサガサ言うてるもん。イノシシとかやったらやめてや。あ、どっか行ったかな。いや、でもおる。電気消したら全くわからんからな。クマじゃないよな。リンちゃんちゃうんやから。って逃げなあかんやんけ。一発やな。素晴らしいね、この日。フイゴ。こんなちっちゃいんで。よいしょ。こんな感じ。これスノーピークのピッツやねんけど。あの、何、棒刺す棒を持ってきてないから、もうこれここに刺した。ほら、いい焦げ目がついてきた。もういい感じ。よし、これで挟んで食べればいいんでしょ。あちちちちち、お、すげえ、そんなんなんの。スモア、うわうわうわ、ほんとや、すげえ伸びるんや、これ。いただきます。これめっちゃうまいな、マジで。すげえ、これめっちゃうまいわ。真夜中のドッグラン、いいね、使えるもんね、素晴らしい。お、走っとる走っとる。いいね、テントからドッグラン最高やね。夜でも使えるじゃん、電気は持ってきてるし。明日ソーラーで発電せなあかんけど。いいね、映ってる？イエー。お、シルエットで見えるね。よ。やっぱり焚き火はいいね。ゆっくり楽しめる。今21時16分。
幕内が 9.1 度、外が 7.6 度、朝方1度ぐらいまで下がるらしいけど、山の上はね。さあどうなるから。一応ちっちゃいストーブだけは持ってきたけど、はい、まったりゆるキャン見まーす。ワンズはもう疲れて、ウィスは起きてんのか。あ、ウィス起きてた。お、起きてたか。お前が一番疲れてるやん今日は。うん、みんなご祝儀し、おはようございます。ただいま5時19分、寒っと思って起きた。ちょっと温まる、あまりにも寒すぎる。なのでもうこれも定番カレー麺でいきます。はい、それでは2日目スタート。よいしょ。相変わらず誰もいないけど、はい、それでは2日目のお昼、いつも作ってるんですけども、外で作るのは初めて、ボロネーズスパゲッティの方を作っていきたいと思います。コンソメとひき肉と玉ねぎと人参とホールトマトや、忘れてた。よいしょ。ホールトマト使ってやっていきたいと思います。はい、完成。だいぶ凝ってきたので炒めていきます。味が強くなってまいりました。はい、そろそろ OK なので、ひき肉投入。完全に水分がなくなるまで、炒めます。本当はここで赤ワインなんですけど、もう忘れた。持ってきくの忘れた。なのでそのままいきたいと思います。ここでコンソメ、コンソメとお水を少々加えます。だいぶ水分も飛んだので、ここで、ホールトマト入れたいと思います。よし、はい、美味しそう。もうちょっと水分抜かんとダメだけど、あ、いいソースができそう。お、そろそろお湯も沸いてきたのでパスタ投入。あ、落ちた。よいしょ。パスタ投入、全部半分に折りました。はい、それではできたので食べたいと思います。2時39分。あー、暑いな。ソーラー発電、昨日使った電力を補います。さあ、何ミリワット出てるかな。結構いい数字出てんじゃない。64出てる。お、家庭用電源よりはるかにいいね。あ、おいで。
地最高。いや最高だ。はい、2日目最終日夜、一人焚き火何も焼かんけど今一人焚き火してるところです。もう日暮れだね。最終日の夕食の材料、牛すじ煮込みうどん。牛すじは家で煮込んできたからもうこれ入れるだけ。あとサバの味噌煮の缶詰を持ってきたからそれ温めて、ウインナーが残ってたからウインナーと、あとはネギを刻みネギで、さあやっていきたいと思います。サバの味噌煮がすごくうまそうに見えんねんけど、ただの缶詰。はい、それではぼっかけうどん完成。蓋オープン。なー、おいしそう。さあ食べよう。いただきます。こっち側で一応今ウインナー焼いてます。眠いな。うん、白目向いとるんけ。ひれかけんの。はい、おはようございます。3日目朝6時、気温7度。あー寒いな。幕も外も一緒じゃ。寒い。あー、とりあえずドッグランに入れて、あちっちゃいなお前。はい。
綺麗になりました。あとは犬連れて帰ります。